ねえ、ちょっとおかしなこと言ってもいい？そういうの大好きだ。どこにも出口のない日々が突然に変わりそう。僕も同じこと考えてた。だってどこにも居場所のない日々で探し続けていたこんな人を変わる君と出会えて、全てが初めてのときめきだわ。二人だから扉開けて飛び出せるよ。二人だから。教えてよ、え、何が好きか。サンドイッチ。僕と同じじゃないか。私たちはよく似てるね。あ、また揃った。考えてること、感じていること、そう、本当に似てるね。一人一人寂しい日々にもうお別れしよう。二人だから扉開けて飛び出せるの。おかしなこと言ってもいい？僕と結婚してくれ。もっとおかしなこと言ってもいい？もちろん。